名称住友は日本生まれの競争馬である。おじにウィングアロー、兄にロングプライドがいる。2017年シリウスステークス、名古屋グランプリ勝馬。初の重賞制覇が45戦目で遅咲きというイメージが先行するが2歳夏の函館で新馬を勝ち、3歳秋には菊花賞への挑戦経験もある。 英語やや制裁を書く時期が長く準オープンは結果的に勝てなかったが5歳時にアスステークスに格上挑戦し勝利続くラジオ日本賞ではケイティブレイブを破っての連勝を果たす6歳時はシリウスステークスを11番人気ながら制すると名古屋グランプリも制し10勝2勝の活躍を見せた7歳以降は再び凡走と抗走を繰り返すことが増え 勝利からは見放された。2020年8月6日付で JRA 競争場登録を抹消し現役を引退した。同年12月には小倉競馬場へ移転され、翌2021年7月より同地で誘導馬を務める。デビューからたびたびの乗り換わりを経験しているが、5歳でのオープン連勝は和田隆二とのコンビ、6歳児の重賞2勝など他の勝ち倉は、 主戦騎手の古川吉洋と挙げたもので、共に、競馬学校花の十二期生である。以下の内容は、ヤビスサーチ及び netkeiba.com に基づく。半兄にユニコーンステークスカチューマのロングプライドがいる。母の兄弟に1998年と2000年、JRA 賞最優秀ダートホースのウィングアローがいる。ありがとうございます。